ただきましたけど、とても乗っちゃう感じですので、皆さんもぜひ乗っていただきたいと思います。それではよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。はじめまして。今日はとっても暑い中ですね、こちら駅プラザの方に涼みに来ていただきどうもありがとうございます。私たちは今日はまたロビーコンサートの方にお越しいただきどうもありがとうございます。私たちはフォルクローレという南米アンデス地方の民族音楽を演奏するグループです。静岡県東部に住むフォルクローレ好きのメンバーが集まり練習したり休日にこのような演奏を活
活動するところを今回、伊豆市の文化協会さんの方に、声をかけていただき、このような機会をいただきました。ロビーコンサートというですね、おしゃれな少々緊張してありますけれども、せっかくの機会ですので、今日は私たちの大好きなフォルクローレについてですね、紹介をさせていただきたいと思います。このプロジェクターの方も、用意しました。とはいえ、何分フォルクローレが好きなだけで集まっているアマチュアのグループですので、間違いなく多々あると思いますけども、その点はご容赦いただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。さて、1曲目にお届けいたしました曲は、フォルクローレの紹介という意味も込め、フォルクローレの中でも最も有名な曲であるエル・コンドル・パス、コンドルはこの曲をお送りしました。フォルクローレということはですね、民族学、民族伝承を言葉としては指すんですけれども、日本ではですね、ラテンアメリカ、主に、アンデス地方のですね、音楽を指す言葉として使われています。それでお願いします。アンデス地方というとですね、わかりますか？マチュピチュですね。あと、こちらどうでしょう？お願いします。ちょっと短いかな。ナスカの地上絵ですね、などを思い浮かべる方が多いと思いますけれども、フォルクローレとはですね、これらの地域の中で日本でいうところの祭り囃子であったりですね、民謡であったり、また演歌であったり、そういうような形で現在も暮らしに根付いている音楽であります。ということでですね、今回、前半と後半、2部にわたる演奏をお届けしますけれども、まず前半はですね、このフォルクローレという音楽の歴史について、ちょっと解説しながら、この本を紹介していきたいと思います。それではスライドをお願いします。これお祭りなんですけれども、これはですね、ペルーのクスコというところで行われるインテライミというお祭りです。ラテンアメリカの南米三大祭りの一つと言われて、インカ帝国時代のお祭りを再現したものですね。日本の反対側にある南アメリカのアンデス一帯はですね、昔からいろんな文明が栄えてきましたけれども、今から700年くらい前に、今のペルーやボリビアを中心にインカ帝国という広大な領土を持つ帝国がおりました。このインカ帝国の文明の特徴をいくつか紹介いたしますと、お願いします。まず文字を持たなかったんですね。その場合、こういうキープっていうですね、紐に結び目をつけて、いろいろ記録をしたと言われています。そしてですね、車輪とか鉄をする精製する技術はなかったんですけれども、このようにですね、巨石を組み合わせる高度な技術を持っていました。そしてですね、このように、アンデスの山から生み出された黄金はですね、装飾などに使われて、大変豊かな文化を築き上げたと言われています。しかし、その豊かさが結果として、後に西洋の侵略を招くことになってしまうわけです。さて、この古代アンデスの音楽がどのようなものであったか、ということを今となっては知る由もないんですけれども、出土品などからですね、笛や太鼓類で発見されています。でまた現在もですね、当時の音楽の一端がアンデスの田舎の村々の祭りで、聴くことができます。それではですね、このアウトクトナと言われる昔のですね、伝統的な演奏法の中から、初めに2曲ほどお届けしたいと思いますので、特徴的な演奏方法ですね、不思議な楽器の音色をお楽しみいただければと思います。
キアーダという演奏法、2曲目はタルカという楽器によるタルキアーダという演奏法でした。特に2曲目はですね、タルカというこの楽器ですね、すごい不協和音がする、皆さんの耳になかなか馴染みのない音かもしれません。このような音がする楽器なんですね。私たちにとってみればびっくりするようなですね、この名舞であるわけですけども、現地の人々の中では大切に昔から受け継がれて親しまれている礼儀の一つでもあるわけです。さてですね、インカや中米のマヤなど、その栄華を極めた古代のアメリカ文明は、しかしながら1492年、コロンブスの新大陸発見と、それに続くスペインやポルトガルといわゆる西洋からの征服者に、その後50年も経たずにことごとく征服され滅亡してしまいました。コロンブスは新大陸をインドと勘違いし、そこの住民をインド人と呼んだため、新大陸の先住民を呼ぶ言葉としてインディアン、インディオというですね、言葉が定着したという話は有名でありますけれども、インカ帝国も1500年代半ばに滅亡してしまいます。新大陸の発見ですとか、征服、また2つの国での出会い、いろんな見方があるわけなんですけれども、少なくとも先住民の人々にとってみれば、辛く悲しい歴史の1ページでもあるわけです。続いてお送りする曲はですね、ヤキールナという言葉です。インカの末裔であるケチュア族の言葉で、人々の悲しみということです。心を揺さぶられるような哀愁なるメロディーをください。「
キラキラな人々の悲しみという曲をお届けしました。さて、先ほどですね、紹介いたしました南米の三大祭りについて戻りたいと思いますね。一つはインカの寺ですけど、もう一つはというとご覧の通り、皆さんご存知ブラジルのリオデジャネイロのカーニバルです。そして最後の一つはというと、お願いします。こちら、ボリビアのですね、オルーロで行われるオルーロのカーニバルというお祭りですね。このお祭り、先住民の伝統的なですね、踊りを多く見ることができることで、世界の無形民族遺産にも登録されていますけれども、一方で、スレド、一方で悪魔、スペイン語でディアブロが主役になっているお祭りとしても有名です。なんでですね、悪魔がお祭りの主役だなと思う方もいらっしゃるかもしれませんが、その起源についてちょっとお話ししたいと思います。伝えてお願いします。これがディアブロですね、悪魔です。伝えてお願いします。コロンブスの新大陸が発見した後、西洋人の人に先を競ってですね、新大陸に進出しなさい。この目的は2つあります。1つ目は土地や金銀を手に入れて、個人として、また国として豊かになる。このような中でですね、ボリビアのポトシ銀山というんですけれども、当時の西洋の経済を左右する産出量を誇る鉱山が発見されました。スペインの植民地となったアンデスの人々が奴隷として銀を掘るために放出されました。一説によると800万人が犠牲になったと言われ、今年銀山は人を食う役として恐れられました。またですね、西洋人のキリスト教を広めるというもう一つの目的もありました。このキリスト教はアンデスの土着の信仰とある時は対立し、またある時は融合しながら民衆の間に広まっていくわけなんですけれども、このキリスト教ではですね、神は天上に、また悪魔は地下にいるとされていることから、鉱山の中で働いていたこの労働を強いられていた先住民たちの間で、自分たちと同じ地下にいると言われている悪魔を自分たちにとっての神だと、守り神とする信仰が生まれました。こうしてこのオルーロのカーニバルでディアブロのように今でもその信仰が現在で受け継がれるということです。ということでですね、曲に行きたいと思いますけれども、次にお送りする曲は、ただいま今日紹介いたしましたオルーロのカーニバルで演奏されるモレナーダ、もう一個持ってください。ここにです。というリズムです。マリポーズという曲です。この曲ですね、一頃前まで小学校の音楽の教科書にも載っていたためにですね、馴染みのある方も多いと思いますけれども、途中で手拍子や足拍子に入る、ぜひ皆さん召し上がっていただけたらと思います。Viva
ありがとうございました。マリポーサ、日本語で言うと蝶々ですね、という曲でした。なおですね、この曲の中で登場した今の、この楽器、音鳴らしてください。これ、マトラカという楽器なんですけれども、このモレナーダってリズムだけに使われるものなんですね。で、この音は、先ほど説明した奴隷として働かされていた人がですね、鎖につけられていた鎖の音がそのルーツになっているということも言われています。だから、このフォルクローレの民族楽器の中に使われている楽器というのはですね、その歴史の中でいろいろ使ってきたものが、こういうように楽器としてですね、こういうふうに使われている。その一つの例ですね、マトラカというものでした。さてですね、フォルクローレ、ラテンアメリカの歴史を、ちょっとずつ話しながらですね、曲と一緒にそれをご紹介してきたんですけれども、もう一つ忘れてはならない話をしていただきます。それはですね、アフリカから連れてこられた黒人の人々ですね。黒人の人々というと、北米やブラジルなどで奴隷として連れてこられたというイメージがあるんですけれども、アンデスの地方にですね、先住民の人々が人数が多く働かされてしまった代わりに、奴隷として連れてこられて、こんな労働を強いられた時代というのがありました。歴史としてはですね、どちらかというと埋もれてしまいがちな話なんですけれども、一方でですね、彼らの使われたリズムであるとか楽器というのはですね、このどちらかの民族音楽であるフォルクローレというこうして、このフォルクローレという音楽をさらにその奥深いものにしているわけです。次にお送りする曲はその黒人の方々がですね、伝えたリズムによる一曲です。このリズムは現代ではですね、こういう感じでおしゃれな衣装を着ているボリビアで大変に人気のあるリズムになっているわけなんですけれども、この曲をお送りしたいと思います。またこの曲ですね、一昔前に流行ったランバタって覚えてらっしゃいますか？ありますね、ちょっとセクシーな曲。あの曲の原曲でもあるんですね。ヨランド・セベ泣きながらという曲なんですけれども、お聴きいただければと思います。
さてですね、ご紹介してきましたラテンアメリカの歴史とともにアンデス地方の音楽もさまざまな要素が混ざってきたということをですね、ちょっとご紹介しながら曲をお届けしたわけなんですけれども、20世紀に入ってこのアンデスの民族音楽は南米諸国の国々にとってヨーロッパにはない自分たちのルーツ、こうしてですね、再評価をされているわけです。ペルーの作曲家ロブレスという方は1913年に作曲したオペラの中にアンデスの伝統的なメロディーを使いましたが、その時に使った曲が有名な「今度は飛んでいく」の旋律であるということです。またですね、第二次世界大戦後にはいわゆる今私たちがやっているようなグループのスタイルというのがですね、確立してアンデスの地方、各地域の国によって温度差はあるのですけれども、現在ではポップスとしてまた演歌民謡として広く地域の人々に愛される音楽となっています。以上ですね。それでいいですね。フォルクローレについてその背景と音楽を共にご紹介してきましたけれども、今ではワールドミュージックの一つとして世界中で親しまれている分野となっています。そのきっかけの一つが1970年に最後のガーファンクルがカバーした「今度は飛んでいく」ですね。これで世界にヒットしました。また前半の最後に演奏する曲はですね、もう一つの世界的なヒット曲である「花祭り」をお届けしたいと思います。この原曲はですね、アルゼンチン北部の馬若渓谷、こちらですね、馬若渓谷のお祭りを歌った馬若の男という曲ですけれども、シャンソンとして1950年代に世界的に親しまれて、日本でもですね、多くの方が歌をしています。それではお聴きください。花祭り、馬若渓谷。「
てラテンアメリカの歴史をご紹介しながらですね、説明させて演奏をさせていただきました。いかがでしょうか。以上でどうもありがとうございます。以上でですね、前半から演奏させていただきたいと思います。これ後半はお休みどれくらいの20分ぐらいにしましょうか。あ、そうですか。はい。じゃあ、25分ぐらい。25分。始めさせていただきます。こちらにですね、珍しい楽器などもですね、置いてありますので、それで機会ですので、ぜひ見ていただければと思います。それでは25分ぐらいで冷たいものでお出しがありますから、しっかりついてください。どうもありがとうございました。ありがとうございます。す。